大型豪華客船飛鳥IIIが今日デビューを迎え横浜港を出港しました。全長230メートルの飛鳥IIIは客室が381室あり、乗客の定員は740人です。豪華な客船である一方、国内初の液化天然ガスにも対応するエンジンを搭載するなどエコシップでもあります。いいですね。乗りたい。やっぱり3がいいです。飛鳥IIIいいですね。初航海は横浜港発着、北海道の函館と小樽の2港を巡る7日間のクルーズで、料金は1人98万4000円からということです。